レース5日目の昼の10時ですね。はい、皆さん気になっていると思いますが、パラグアイ川に来ています。川はこんな感じです。地図で見てもぐにゃぐにゃに曲がっていて、実際にも本当に見通しの利く区間は少ないですね。はい、チームがスタートしたのが今日の朝の2時20分で、今8時間ほど漕いでるところですね。序盤に選手たちに会ったんですけど、今選手3人出場しています。1人欠けてますので、本来だったら2-2で2人乗りの船に乗るはずなんですが、1人欠けてるので2人と1人になってます。主催者の話では1人だとちょっと難しいんじゃないかなっていうことなんですけど、イーストウィンドは2人リバーガイドがいますので、その辺は全く心配ありません。とはいえ、実はアメリカ大会でもちょっとリバーガイドの乗る艇がチンしたっていうことがあったと思うんですが、すでにやらかしてます。選手に会ったらお風呂入りましたって言ってましたちょっとね、透明度も低くて入りたくない川なんですけどねはい、入ったようです。あーちゃんが乗る船がひっくり返ったんですが、一緒に乗っていたのは哲くんですね。リバーガイドの哲くんだったみたいです。ただそのあーちゃんも経験が浅いんですが、その序盤のカヤックの区間でだいぶ上達したって言ってました。なのでこの後もどんどん上達していってスピードアップができるんじゃないかなと思って期待してます。お楽しみください。長いカヤックセクションを終えてイーストウィンドが今到着しました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。なんかいろいろ大変だったことがあったようですが、いろいろね。そうね。そもそも4人でこぐはずなのに3人で94キロでこいできたんで、1人がずっと一手をこがなきゃいけないと、あとめちゃくちゃ眠かったんで、てっちゃんが2時間ぐらいかな、ボートの上で寝てました。ありがとうございます。朝の2時20分ぐらいに出発して、今夕方の5時20分。15時間。15時間。上出来ですよ。だって3人でこいで15時間って早いよ。正直。頑張りました。20時間ぐらいかかると思ったもんね。これからこの次はマウンテンバイクのセクションへと続いていきます。また。そうですね。マウンテンバイクなのになぜか前のチームああいう風にしてカヌーに乗ってますね。なんか楽しそうです。またこの先も頑張ってください。これは誰だ？あ、俺だ。あ、濡れてる。めっちゃ濡れてる。